最短で最強のビジネスパーソンになる方法。仕事には、仕事のやり方があるんです。で仕事のやり方があるってことは、できるビジネスパーソンになる方法があるんです。で僕はね、やっぱりね、20代が勝負だと思ってます。やっぱり20代で頑張った人っていうのは、30代でさらに頑張るんですよ。それと同じことはやらないという仕事法とかですね、なんとか法とかいろんな本が出てるでしょ。で、ああいう本を読んでも仕事ってできるようにならないんです。やるべきことは、インプットと同時にアウトプットをしなきゃいけないんです。で、アウトプット能力っていうのは、アウトプットでしか磨けないんです。ぜひですね、社会に出て、活躍してほしいんですね。不安って幻ですから、不安ってね、必ず消えるものですから、当たり前のことを徹底して、論理していくという、論理していく。うちの会社では、もうそれにね、早くやるということについて、論理していくという確認されている。これが全てです。仕事がうまくいくコツです。